どうも、百姓日記のマサです。今日はソロキャンプに来てるんですけど、もうキャンプといえば焚き火というか、焚き火といえばキャンプというか、そんな感じだと思うんで、外も真っ暗になって夜も更けてきたんで、焚き火をしていきたいと思います。その薪は買ってなかったんで、もう山に落ちてた枝とか木とか流木とかを拾って薪の代わりに燃やしていきたいと思います。もうひたすら30分ぐらい焚き火するだけの動画なんで、特に何も起こりません。ただひたすら焚き火だけを撮っていってみたいと思います。まずこのちっちゃい小枝から火をつけて、でちょっとだけ太い木に行って、最後はちょっと大きめの木に火をつけていってという方法で焚き火をしていきたいと思います。本当もう焚き火するだけなんで、全く何も起こりません。面白いことは起きません。早速火をつけてやっていきたいと思います。ちなみにこれは東京キャンプっていうところの焚き火台です。これでうまくいけば火がついてくれるかなと思ってます。ちなみに今12月で、もう季節は冬なんですけど、で木も結構枯れてて乾燥してる感じの木があったんで、これでうまく火がついてくれたらいいなぁと思ってます。いい感じについてきてますね。じゃあこの火をちょっと育てていきたいと思います。
いい感じに火も安定してくれそうな感じです。そして今日は焚き火を眺めながらちょっと本も読んでいきたいと思ってます。それかな、舞城大太郎の好き好き大好き超愛してるという本ですね。こちらを読みながら焚き火を眺めたいと思います。